音に変えてもらってもいい？なんかこう歌に沿うように。あ、そうか、ミになるからこのレが多分こうぶつかるよね。タタタタタって歌ってて、じゃあこれ2回目取っちゃう。弾かなくてもいいかも。この辺はちょっと端折りますね。和音ボンボンでいいかもしれない。はい、わかりました。ちょっとじゃあその戻ったその前もなんだかんだあるよね、この辺の動くところとか。もう一回じゃ戻って、ラッシャからいいですか。ラッシャキヨピアノラドラソルテ前から A ケースとベジ頭から。その次の音って教えていただいて。そうね、これと違う、もう少し上がってて、ソドレドシドミソまでいってる。ドミソシシラですね。たら、ドレドシドミソシジャンに合わせるのかな。ドレドシドミソシ感じの方がいいですか？降りてきた。はい。なんか短いので、もしこれ弾かないとどうなるかな。弾かないとちょっと縛らないとね。降りた16分音符ぐらいで合わせてもらう。で、ここは弾かないで、やると、ここがまあバッチリ合うというね。そうか、でもピアノピアノどうしてるの？今、ラレシド、こことここの間にドの拍がここで、ドレシドっていうふうに今合わせてるんですけど、じゃあ多分それをもうちょっとゆっくりしたいかも
もしれない、私の方が。そうですね。そうか、そう歌ってからのここは自由にいけるんだよね、歌が。はい。そこがなんだよね、わかりにくいよね。どのぐらいの速さでここまでたどり着けばいいかが。一応この前からも少しリットはかけてる感じでは今言ってるんですけど、でその加減と多分呼吸がないよね。そうですね。どうしようから。どうしよう。ちょっとじゃあ何回かやって、その癖を覚えていく感じ。わかりました。じゃあそのページ頭からいきます。結構呼吸の都合でもしかしたら早めるかもしれないし、まああんまり前が遅すぎても辛くなりますかね。逆にもうラってちょっと入ったぐらいのピアノが後でバッと入るぐらいの、なんだろう、ピアノが先に入ってしまうとちょっと居心地が悪いんで。